ご参加ありがとうございました。これでサブ会場の全プログラムが終了いたしました。サブ会場はこれで終了となりますが、メイン会場では17時20分からセーリング神戸2024を締めくくるフィナーレが行われます。フィナーレにてもう一度演舞していただくチームの発表は17時20分よりメイン会場にて発表いたしますので、発表が聞こえる位置にお越しください。10チームのフィナーレ演舞によってセーリング神戸2024のセーリング神戸大賞準大賞チームが決まります。全国から集まった全55チームの頂点に立つのは一体どのチームなのか。まだまだセーリング神戸2024は続きます。最後に暑い中お越しいただきました全ての皆様に感謝いたします。
それではサブ会場を終了させていただきます。本日は本当にありがとうございました。